ハローマットです。海外旅行で一番気をつけなきゃいけないことというとスリだと思います。でここはパリのリヨン駅です。でこの場所は、美しいプロヴァンスへの、玄関口であると同時に、多くの人をスリの被害によって、絶望の淵へと落とした悲劇の地だと思います。で今日はこのリヨン駅から僕がどのように貴重品を持っているのか、そして NG の持ち方は何なのか、それをお話ししたいと思います。では行きましょう。この場所の説明から、ここはね始発の駅なので、すごくね旅の始まり感があるんですね。でぐるっと後ろを見るとこのねレ・トランブルー、このレストランご存知ですか？リュック・ベッソンのニキータの撮影で使われたレストランで、いろんなガイドにね載ってます。でここからの眺めいいですよね。でまずねこのお話をするのに僕の経験値を先にお話ししといた方がいいと思います。でついこの間チェックしたところ、飛行機の搭乗回数だけでいうと JAL でね300回ぐらいですね。であとキャセイとルフトハンザも使ってるので、全部合わせると、仕事でだけなんですけど多い方だと思います。で多い順に言うと、動画では一度も上げてないデリーが80回ぐらいです。で次がねもしかしたらパリかもしれないですね。が60回ぐらいかな。でニューヨーク、僕のチャンネルのニューヨークメインなんですけど、それがその次ぐらいだと思います。ただパリに関しては短期滞在ですし、いつもねこちらに来るのが1月3月10月なんですね。ですからだいたい上着を着てるのでスリ対策はしやすいんです。でこのスリ対策っていうと、その場所なんですけど、そうですね、やっぱりね気をつけなきゃいけないのはラテン3兄弟ですかね。プラスロンドンと、僕はね行ったことないんですけどアテネが多いって言ってましたね。ですからその5つですかね、ヨーロッパですと。であとはもちろん東南アジアもありますし、アフリカも多いし、ただニューヨークってスリあんまり聞かないですよね。ですからちょっとねそれだいぶ違うなと思います、それに関しては。で一回ねちょっと切って、僕の方にカメラ向けます。リヨン駅での貴重品の持ち方の前に、ここは北パリ駅です。でこの北パリ駅も、スリとかね置き引きが多いっていうことで有名で、パリでいう危険な、大型の駅の、双璧、サッカーでいうツートップですから、ムバッペとグリーズマンみたいな、そんな場所なんですけど、電車とかを待つときにこんな風にスーツケースとそれからリュックを置いてる人いません？でこれはね僕の荷物なんですけど、今回の数年前に僕の今ねアナウンスがうるさかったんで一回切ったんですけど、数年前に僕の知人が、こんな風に荷物を置いてで電車を待ってたそうなんですね。そしたら若い子にぶつかられて、で文句を言われました。で早口でまくし立てられて、でフランス語全然わからないんでちょっとあわあわしてたら、で口論になって、でその子が去っていったら、上にね置いてあるこういうリュック、この
がねなくなってたそうです。ですからチームプレーで取られることがあるんで、リュックの中に貴重品置くの結構ね危険ですよね。今日僕はここからアントワープのね方に電車で行きます。で少し荷物が多いので、今日はこれから説明するショルダータイプのポーチではなくてウエストポーチにしてます。で僕は全部でね6種類のポーターの、ポーチ類持ってるんですけど、それを1回の出張で2つ選んで、そしてその日の行動に合わせて使い分けてます。ですから僕の持ち物っていうのは基本的に、観光客の人に近いと思うんですね。でおそらくね僕ぐらいの人が、スリとか、置き引きとかの合いやすいっていうのは、例えばパリに住んでる方とか地元の人っていうのは雰囲気で分かると思うんですね。ですから僕の装いとか、雰囲気っていうのが観光客に近いんで、参考になるのかなと思います。ではこれからリヨン駅での持ち方にもう一度切り替えます。でまず海外でスリに気をつけなきゃいけないものっていうと、パスポート、それから携帯電話、そしてお財布ですよね。でこの3つだと思います。で僕は、それらをこのポーターのウエストポーチに入れてます。でその中でお財布に関してはそうですね、クレジットカードとそれから現金を分けて考えていて、できるだけ薄くしたいのでクレジットカードはいつも2枚持ってるんですね。で1つはアメックスで、もう1つはビザかマスターで、僕はマスターカード使ってます。でそして、パリなんでメトロのカード、この3枚をマネークリップに留めて、でそれはジャケットの内側に入れてます。でお財布に関しては、お札を50ユーロ、20ユーロ、それから5ユーロ、そしてそこにホテルのカードキーを入れるのと、あとはね領収書入れにしてます。ですからこのウエストポーチに入れずにリュックに入れたりしてることも多いです。っていうのは、お札ちょっと入っていてもね、取られてもいいかなと思っているんで、できるだけ軽くしたいのでウエストポーチもしくはこのショルダーポーチにはあまり物をね入れないようにしてます。で次に持ち方なんですけど、僕はねジャケットを今これ着ているのでその内側に持ってるんですけど、一番いいのはセーターの内側とか、それからそうですね、夏だったら T シャツの内側でもいいかもしれないです。できるだけ取られないようにした方がいいですね。というのは僕の知人でパリのねグランブールバールの界隈で、女性の方なんですけど、ウエストポーチ、それとその上からショルダーバッグを斜め掛けにしていて、でそのショルダーバッグの方にいろいろ貴重品入れてたんですね。でそしたら引っ張られてナイフで切られました。で取られちゃったんですね。で若いね2人組だって言ってました。ですから上着の上からショルダーポーチ、それからショルダーバッグで、これを斜め掛けにするのは危ないと思います。それから、人によっては少し小さめのリュックを、背負ってその中に貴重品入れる方いらっしゃいますよね。でそれはね、これはね日本人の方じゃないんですけど、僕の知人の娘さんがそのまま後ろから抜かれたって言ってました。だから両手で掴んで引っ張られて抜けちゃうんで、それで走って持ってかれたというのがあったんで、これもねやっぱり注意した方がいいと思います。ですからリュックに貴重品を入れるのも NG ですね。ですから今の話をまとめると NG の持ち方はショルダーバッグを上着の上から、それからリュックも上着の上から背負っているとそのまま抜かれる。ですからこの2つは絶対にやらない方がいいと思います。で
腹巻きに入れる人もいると思うんですけど、それはね効果あると思います。ただ僕らは仕事で来てるんで、そこまでねやっているとちょっとおかしいかなというのがあるんで、ジャケットの内側にこのショルダーポーチをできるだけ体から離れないように持ってます。でこれはね携帯も同じで、よくケースティファイのね携帯のストラップ持ってる方いらっしゃいますけど、もうちょっと太いのでもいいんですけど、できるだけ体から離れないように、これも地下鉄の乗り口とかで引っ張られたりするんで、すごくね危ないと思います。でこれが一応基本的な持ち方で、僕の経験上スリはだいたい日中だと思います。で夜に関しては少し考え方が違って、僕は夜はパスポートはホテルに置いてます。でそのパスポートとか貴重品の置き方っていうのはホテルの盗難対策の動画で上げているので、それをちょっと見てみていただけますか。で夜に関してはクレジットカード2枚、それからお札を全部マネークリップに挟んで、ジャケットの内側に入れてます。でもう片側に携帯電話を入れていって、で手ぶらで出かけるようにしてます。で夜はね子供たちのスリ少ないのと、僕はやっぱり男性なんで、どちらかというと危険な目にも遭いづらい、油断してるわけじゃないんですけどね、女性の人はちょっと違うと思います。であと出かけるのが結構ウーバー使うので、そういった理由もあります。で今日は、こんな感じでこのリヨン駅からこうなんか旅の始まりでいい雰囲気なんですけど、いつもね物乞いがいたり、スリがいたり大騒ぎしてるこのリヨン駅からスリ対策をお話ししました。でもし面白いと思ってくださったらチャンネル登録もしていただけると嬉しいです。で僕のチャンネルでは、このように旅行でね、いや仕事で訪れた先でのお話もしたいと思ってます。では失礼します。